さんにお願いがあります。それは TikTok のことです。ちょっとリニーは説明が下なので、代わりにママに話してもらいたいと思います。はい、じゃあママがね、ここからちょっとね、お話ししたいと思います。はい。はい。何の話かと言いますと、TikTok の話です。はい。で、TikTok をね、やらせていただいてるんですけど、まあ、しほりみチャンネルっていうアカウント名で、まあ、しほかりみかが、こう、上げて、まあ、二人で上げる時もあるし、アップさせていただいて、投稿してるわけですけども、はい、最近ね、コメントでなんでいつもしほちゃんばっかりっていうコメントが本当に毎回必ずあって、でそれのなんだろう、タグ付けみたいな感じで、りみちゃんかわいそう、りみちゃんがかわいそう、りみちゃんがかわいそうってなるわけですよ、書いてあるわけですよね。でそれをね見ると、やっぱしほちゃんも、あ、じゃありみちゃんこういうコメント来てるから、りみも TikTok 撮ろうってなるわけなんですけど、でもまだりみちゃんはまあちょっと前まで2年生で、やっと新3年生、まあまだ授業とかやってないからね、自覚のない3年生なわけで、こう一人でね、なかなか TikTok がうまく撮れないわけです。ね、撮り方もままならないし、やっぱね、その姉妹でもこう、なんて言うんだろう、やりたいことっていうのが違って、しほちゃんは TikTok いっぱい撮りたいけど、りみちゃんは別にそうでもないと。でもりみもそれに合わせなきゃいけないってなると、やっぱりみちゃんにとっては苦痛だし、ちょっと辛くなっちゃうわけですよ。あ、やらなきゃいけないのか、やらなきゃいけないのかっていう、そういう気持ちだけでね。で、何が言いたいのかというと、やっぱそのね、りみちゃんかわいそうって言ってくれる人は、きっとりみのために書いてくれてるんだと思うんだよね。りみちゃん、本当はもっと、りみちゃんだって TikTok 出たいと思うのに、しほちゃんばっかり出てて、りみちゃんかわいそうだねって、多分りみちゃんのことを思って書いてくれてると思うのね。それはすごく嬉しいし、ありがたいんですけど、でもその反面、りみちゃんは自分としては別にそこまで TikTok ずっと撮れない、撮りたくないっていう気持ちがあって、さらにりみしほちゃんも自分はいっぱい TikTok 上げたいけど、そうやって書かれるから、何？ちょっと控えた方がいいのかなって思っちゃう。すごいね、しほちゃんもそのね、コメントにはすごく敏感で、またしほが上げていいのかなっていつも思ってるみたいなんですよ。で、りみちゃんもたまによく言われるじゃん。りみも TikTok 撮ろうよって。りみちゃんちょっと苦手なんだよね。TikTok ね。人にはね、向き不向きがあって、自分からすごいやりたい人と、ちょっと苦手だなーっていう、自分でこうね、TikTok って表現しないと意味がないもんね。音楽に合わせてこう、動いたりして、自分を表現する場なんだけど、りみちゃんはどっちかというと控えめな子なんですよ。どっちかというとね。YouTube はやってるんですけど、ちょっと控えめなところがあって、別にこう自分からはしゃぐ、まあゲームの時ははしゃいでるけどねゲームは本当に好きなんで、だからりみちゃんにはね、やっぱそういう合ってるものをね、伸ばしてもらえればいいかなって思ってるので、無理にねやってもらおうとは思ってないですよ。なので、中にはじゃあしほちゃん専用のアカウントを作ればいいじゃんっていう方もいて、あ、そうかなとも思ったんですけど、そうするとこのメインのしほりみチャンネルっていうアカウントにが止まってしまうんですよ、きっと。りみちゃんが投稿しない限り、しほりみチャンネルっていうアカウントは更新されなくなっちゃうわけで、しほちゃんの個人アカウントばっかりこう搭載されると、なんかそれもちょっと違うのかなって思うので、このまま、今のまま、しほちゃんは自分が撮りたい時にあげればいいし、りみちゃんも、もし気分が乗ったら、ちょっと撮ってもいいかなって思った時とか、もちろん二人でだったら、教えてもらってできることもあるし、
そういう時にね載せるようにはもちろんするんですけど、全くりみちゃん出ないわけじゃなくてね、時々出るもんね。なのでその時はりみちゃんをよく見てくださってもらいたいんですけど、それまではね あまりこうコメントにりみちゃんかわいそうとか、いつもしほちゃんばっかりでりみちゃんかわいそすぎるとかっていうのは違うので、別にりみちゃん全然かわいそうと思わないよね逆になんかそうやっても書かれちゃうのがちょっと申し訳ないなっていうのと、あとやっぱしほちゃんの方も気にして、じゃあ私出さない方がいいかなって思っちゃうからね。そこだけかな、りみちゃんのお願いは。じゃあ皆さんちゃんとお願いしよう。はい、これからも TikTok 頑張ります。いつも応援ありがとうございます。はい、ということでね、りみちゃんからのお願いでございました。そうです、はい、そうです、そうです、そうです。それではバイバーイ、グッバイ、シャネクタイム、シーユー。